対談しよう。どこで元気と元気じゃないの差がつくんですか。わかんないけど、この前元気なかったよ。あんま気にしなくていいよ。あんま気にしなくていいよ。え、最初ありがとうございます。いや、それはあとあずつに顔映ってるよ。なんだろう、じゃあと正義となるためにどうしたらいいかについて話しましょうか。そうだね。よいしょ。正義になるため。いや、みんな絵を描けばいいんですけれども、絵を描くっていうのはさ、あ、窓、これ鍵取って。なんだ。鍵を。あの、西町町内会の子ども会に私が、200円寄付すればいいですか。西町町内会ってどこ。わかんない、俺その西。それって何が起こるんでしょうか。いや、わかんないよ。電話だ。皆さんすいません、こんなことで。うん、いいよ。あ、取れちゃったよ。大丈夫じゃないね。かけ直した方がいいよ。じゃあそれじゃないよ。俺で一応あ、それか。はい、わどつ、おはよう。もしもし、お世話になってます。ありがとうございます。お世話様でございます。はい。いや、今いませんけれども、あの7時あの過ぎに帰ると思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。すいませんです。あのできるだけ早くあの本ができればいいと思ってます。はい、よろしくどうぞ。お世話様でございます。はい、すいませんです。お世話様です。どうしよう、珍しいじゃん、この時間帯に来てくれるの。山田さんだ。山田さんだ。嬉しいな。こんな時間帯に、いや、この頃来るんだよ。本はおかげでスピードが早まったよ。本作ってるの？だって今までね、いい加減な答えばっかりしかしないのにね、それがピッチリ考えてピッチリした答えを出すんだよ。ほう、よかった。で、すんげえ嬉しいよ。だってね、だってそれをしてくれなきゃね、あいつのいる価値はどこにも大事だ。あいつって誰？ダメ、山田さんの価値はこれダメだ。価値が大事はダメなんだ。でもね、ピッチリして、あの、回答してくれたらね、あいつは、でも、それで、それをもってさ、命になるんだから、だからね、世の中のあの、文章界が変わるじゃなくて、今日元気だな。出版界が、その、潰れて作家の世の中になるんだ。だから、あいつが一生懸命回答したから、そうなったらいいですか。そうだね。よかった、よかった。この前ね、カラオケの時元気なかったから、すげえ心配してたんだよ、みんな。正義の話に戻せばいいのかな、正義。そうだね、正義の話。正義という、西町と町内会に200円。本当は子供会に200円だ。これって、いや、正義って子供のためにある人生じゃなくて、正義っていうのは、子供の出来が良くて自分が頑張ることです。で、それは、何かな、私はその願いのような気がするんだけれども、いや、子供の出来の悪くするものと戦うんだから、ミルクじゃなくて、ミルクって、あの和光堂のミルクの中に一つだけいいのありました。あの四角い、今売ってないよ、四角い、あの、粉ミルクでないの、それが売ってたけど、それすごく良かった。あと、みんなろくでない、みんなミルクばっかりだ。あ、そうなんだ。子供の後をパーにする。さ、2回飲んだらみんな私と同じ出来になるんだよ。だからね、そう言っちゃまずいけれども、でもね、ミルクじゃない、子供の出来の悪くするものはミルクじゃない、教育でもないし、学校でもないし、なんだろうね。なんだろうね、なんだろうね、教育で一番大事なのは。教育じゃないよ、農林水産省競馬近いぞ。なんだろうね。
あ、男が稼がなければならないという社会だから国だ、うん、でそれで正義の国になっておめでとうございますだけど、あ、わ、あ、みんなだ大丈夫だこれうん大丈夫だよ、大丈夫、大丈夫だ、ほんと大丈夫だ、大丈夫、よし、歌、あとは次は何でしょうか、うん、と ここに書いてある、ここに浅井さんおはようだって、みんなおはよう、おはようってみんな、ほら浅井さんかわいいなとか、これな、これは何ですか、これは44位、今44位なの、これはおでこ剃るなんて珍しい髪型だな、これ俺のおでこ、リーはリー、うんと、ノンタンって誰ですか、ノンタン、これノンタンいるの、ノンタン、これ、あ、大丈夫です、これでよかったでしょ、うん、あとは正義の国になりました、おめでとうございます、あの、あとは何かな、うんと、うん、なんだ、音楽だ、うん、うん、音楽、よくわからない、音楽を目指す人は多いけどどうなのかな、うん、音楽好き、浅井さん、いや、そう、自分でできるように、みんなこうやってな、うんと、ここで流すようになったのかな、音楽をパソコンで今聴く人多いね、うん、でもどうやってその自分の好きなのがわかるのかな、これに流れてたら検索するんだよ、花の名前じゃない、風の名前じゃない、なんで、うんと、これ、うんと、木の名前で大体わかるけれども、うんと、なん、うん、わかんないけど、木、あれ、カエデとかイチョウとか、うん、うんと、それでもわかんないな、うん、うんと。石の名前だ。花崗岩とか、それ、これ検索したら、それでその音楽が出てくると。これ誰にも通じないな。それは通じるように言うと、深層意識に名前をつけて、その名前を引っ張れば、音楽が出てくるんだら、その、好きな音楽を、その、検索できて誰も最適な音楽を聴くことができるだ。これでみんなには分かったよ。あんたには分かんない。俺には分かんない。残念でした。いやでもみんなには分かった。大丈夫。あとでこれ発表。みんな分かった。みんな分かった人手挙げてよ。大丈夫だよ。あんたに分かったなんて言ったらみんなぶっ壊れるから大体言わないよ。みんなぶっ壊れるの。あとはなんかあるな。今日絶好調だね、浅井さん。あれ、コミュ限でやってるっけ、俺。一般だよね。うん、なんだ、寺島が歌を歌える、死に損だった歌を歌えるんじゃなくて。うん、浮いたら歌を歌える。だから世界中の音楽家が今ので
音楽を作ることができるとなったのでした。はい、これで全てです。はい。よかった。いや、よかった。では、はい。うん、では、本作りにこれから出発しますんです。本できたらどうしたらいいんでしょうか。あ、さっき聞いたんだ、お姉ちゃんに。そしたらね、なんかあれだよ。2週間に一遍乗っけれるしたから、それ乗っけようと思いますんで、お願いします。本乗っけるの？いや、1ページずつツイッターに乗っける。ツイッターに乗っけるのはいいじゃん、いいじゃん、いいじゃん。ツイッターやってる最近。みんな読んでくださいね。うん、読んだおばちゃんなんとか返そうと思いますんで、頑張りますんで、すいません。頑張ります。じゃあ、それじゃ足りないのか。したら、お家返しますんで、お願いいたします。うん、ツイッターやってる最近。ツイッター。あ、それからあれだよ、なんか匠さんという人がなんかうちのかかってきたよ。なんか乗ってたんで、それで、うん、なんかうちの写してください、よろしくお願いします。うん、匠さんリツイートしてリツイートって何？リツイートっていうのは浅井さんが浅井さんのことを紹介するの、みんなに。いや、うちでリツイートしてください。おお、いいね。うん、あとは、うん、いや、本売れるにはどうしたらいいのかな。みんなと話せばいい。それは前、そうらしいけど、よくわからないんだ。自費出版がいいの？出版社に持ってく？出版社に持ってくんなら手伝うよ、俺。出版社は全部力なくなりましたので、おばさんがやりました。うん。OK。分かった。いや、この前、あっち落としたよ。向こうの漫画屋さん。で、それで、出版社は力なくなりました。うん、これで、あなた以外の人はみんな分かった。はい。じゃあ、これ、ヒントで本作りいきます。うん、分かった。すいませんでした。お世話様です。ありがとうね。どうもどうもありがとうございます。すいませんです。ちょっと行きますか、すいません。ありがとうね、浅井さん。気をつけてね、寒いから。すいませんです。うん。あ、鍵かな。浅井さん、じゃあ気をつけて。ありがとうございます。ありがとうね。ありがとうね。よいしょ。なんか俺、ご飯食べ行ってて、そしたらなんか家の前に自転車があったからさ、なんだろうと思ったら、のんたんと話してんのよね、浅井さんが。さっきまでのんたんずっと鬱状態で引きこもってたんだけど、浅井さんと元気におしゃべりしてたよ。浅井さんのパワーすごいね。しぎさん、おはようございます。どうもどうも。今日はなんかいろんな人が我が家に訪ねてきますね。愉快です。はい。なんか浅井さんがみんなにメッセージがあるっていうことで、1週間に2回放送したいって言ってて、多分今日がその日だったんだね、浅井さんにとってね。うん、みんなにメッセージがあるんだって。でも浅井さん元気出てよかったわ。この前なんか疲れてたからさ、病気になっちゃったんじゃないかと思って不安だったんだよね。すごいよかったよかった。よいしょ。浅井さんパワーもらえるかんね、みんなから。浅井さん元気くれるよね。なんだろうね、不思議な存在だよね。うん。なんた見てるね。うん。浅井さんどうだった？女神様です。女神様だったでしょ。うん、元気でよかったね。この前日曜日カラオケレクチュー行ったんだけど、すげえ元気なくてさ、疲れてたから不安だったんだよね。よかったよかった。うん、いろんな人がいろんな風につながっていって、それぞれの運命がありますよ。いい人たちに囲まれてますよ、僕は。より戻った？そんな話をしてたら、俺が、なんか、のんたん普通にベッドにいたんだけど、俺がコトカのところでコメント打ってたら、なんか、不適されちゃって。もう帰るって始まったから。一人で飯食ってくるわ、つって。ご飯食べない、つって。で、飯食って帰ってきたら、なんか、浅井さんがいたから、びっくりしたんだよ。うん、また嫉妬かよ。どうしたらいいかわかんねえかんな。
俺あんま嫉妬しないからさ、うん、俺あんましない嫉妬は、うん、なんか負の感情をあんま心の中で持つと良くないと思ってるから負の感情を持たないようにしてる。アイワード2いらっしゃい。俺嫉妬しないね、うん、全く。まあ悪いところなのかいいところなのか分かんないけどさ、それが嫉妬はしないね。しないように訓練してるっていう感じかな、うん、若い頃は嫉妬とかよくしたけど、うん、嫉妬は関係悪くなると思ってるから、うん、まあ、残り15分じゃ浅井さんの代わりにバーターでつなぎますか。いやだからすごい、だから夜中放送やってたら急に訪ねてきてさ、しげさんおはようございます、どうもどうもおはようございます。朝ですね、今日すごい天気いいよ、風が気持ちいいよ、今日はすごいいい天気、うん、もう冬入ったね、うん、鳥嫁何がおめでとうな、うん、浅井さんってパーター黒くしてさーって帰っていくのがかっこいいよな。浅井さんね、YouTube でも撮影しててもすごいメッセージが端的で1分以内に撮影終わるからね。言いたいことバーって頭の中でまとめて一言で終わらせるっていう。それがまあ浅井さんのスタイルだよね。あんまダラダラ喋らない人なんだよ、浅井さん自身が、うん。何言ってるか俺はよくわかんないんだけど。そうそう、ダラダラしないね、うん。パッと伝えてパッと帰るね。会話もそんな感じだよ、うん、何言ってるかは全く分かんない俺は。ただ最近浅井さんと付き合ってて分かるのが、オフ会どうなるの、いやだからそれも話さないといけないんだよ。どうすればいいの、ほらあれだから別れるっつったからオフ会場所変えないとってみんなで騒いでたんだよ。ちょっとそれ話するからちょっと待ってて、うん、ごめんね、ミュール。なんかこっちの都合で。うん、雑音が聞こえるな。聴覚過敏出てきてる。俺もメンヘラだからやられてるのはかなり。うん。統合失調症が出てますね、うん、睡眠障害、統合失調症とあと過食が出てる。メンヘラですよ、メンヘラ。今日も仕事だわ、今日も仕事、うん、浅井さんの話の続き気になる。あ、質問してもらって僕が分かる範囲であれば答えますけど、浅井さんはね、あそっか、浅井さんの話を俺がしてたのか、ごめんごめん、頭ぶっ飛んでたわ。あのね、浅井さんは言葉に意味なんてないんだよ。そうじゃなくて、人間が持ってるパワーそのものを語ってるんだよね。だから、話の内容とかを見てない、聞いてない。そうじゃなくて、その人がどんな表情をしてるかとか、どんなパワフルな喋り方してるかとか、そういうのに反応するんだよね。うん。だから、言葉にとらわれてないんだよね。うん。いろんなこと言うんだけど、そうじゃないんだよ。ハッピーかどうかとか、パワーを持ってるかとか、笑顔かどうかとか、泣いてるかとか、そういうことにしか関心がない。それがだんだん分かってきたんだよ。うん。
だからその人を見抜くっていうか、そうで困ってる人がいたら速攻助けるし、そうだから石野は拾ってくるっていう表現をしてたんだけど、困ってる人をほっとけないんだよね。道端で歩いてる知らない女の子でもすぐ助けちゃったりするんだよね。うん。音楽流してない？聞こえてないの？そっち。あ、切ってるわ俺。俺だけだ聞こえてんの。うん。温かい人だよ。うん。うん、聞こえてた。おはよう、ロハコさん。ありがとうございます。あ、ロハコさん。ロハコさん、前予言してたのさ、覚えてる？あの、俺が結婚する人。覚えてる？ロハコさん。二人結婚するって言ってたの覚えてる？うん。この BGM いいよね。力抜けるよね。この人はどう思う？この人は予言の人？BGM 大きくなったから元の大きさにもちょっと大きい。わかった、うん、これくらいかな。これくらい？そこまでわかんない。あ、そう、うん、そっか、うん、OK、 ありがとう。いえいえ、とんでもない。こちらこそ教えてくれてありがとう。はい、ワドツー、おはよう、うん、今日はいい日だよ、うん、そこから顔出させるの好きなんじゃなくて、俺別にそこから顔出すなんか言ってないよ、うん、マスクないの、うん、うん。いいじゃん、別にマスクで顔隠さなくても。嫌なの、うん、うん。堂々としてればいいよ。寒くなるのに、うん、でもこの髪型結構好評なんだよね。みんないいじゃんって言ってくれるんだよね。意外と受けがいい。俺失敗かなと思ったんだけど、結構やりすぎたかなと思ったけど、受けいいんだよね。朝ごはん今牛丼食ってきた、松屋で。最近松屋のプレミアム牛丼美味しいなと思って。すき家派だったんだけど松屋派に変わったね。松屋の牛丼うまい。執着は、自分がコミットメントしたことには徹底的に執着する。例えばその、万人コミュ行くとか、10万人と出会うとか、旅は絶対するとか、決めたことは絶対執着すごいね。ただ、他の物事には執着あんましないようにしてる。自分が目標としてることだけに執着するっていうか、パワーを降り注ぐ感じだね。奇抜な格好ほど似合う。そうかな。歌舞伎もんだからね。いや、食べたことないな、ネギ塩。うまいの？そう、寒いよ、今日。寒いけど、空気がすごい冷たくて風が吹いて気持ちいい。ただ、風吹いてる分、寒いね。寒いは寒い、確かに。うまいんだ。今度食ってみようかな。ワード、いや、俺はだから3、4年前に東京に来てから、新宿にずっと住んでるけど。後ろの人はのんたん。ずっと東京。それまでは成田だね。うん、東京住み始めたんだから、ここ最近だけど。でも家に引きこもってニコ生ずっとやってるだけの毎日だから、
あんま東京住んでるって感覚はないけど。のんたん仕事してるのって。してないってか。俺今昼間働いてるよ、うん、寝るんだこれから、おやすみ、うん、なんかラミアさんとコラボしたらしいじゃん、話題になってたよ、うん、楽園ありがとう。見たんだ、盛り上がったの結構。俺見てない。おとといか、もう。うん。緑さんが話題にしてた。いや、緑さんの伏線でしょ？うん。わかんないけど。だってラミアさん、緑さんのファミリーじゃん。緑さんからのくのいちだと思ってんだけど、俺。話題にしたんじゃなくて、話題に出すために送り込んだんじゃないの。すごいね、1886人。また再ブレイクだね。うん。ロハコさんのエロさに盛り上がってた。ほー。サノッチが嫌いになった決め手は何？なんかリスナーさん、女性リスナーさんから相談を受けてて、なんか結構ひどい話がバンバン来たから、あー、ダメだなと思って、生理的に無理だなって思ってたんだけど、まあ面識あったから話半分ぐらいに聞いてたんだけど、なんか、すげえなんかサノッチが、その予算、低燃費と予算と、ほら、低燃費から俺誘われてた時あったじゃん。よっさんと会わないみたいな。で、本当は3人で会う予定だったんだけど、なんか、その、サノッチが、俺も行きたいって言うから、チケット手配したりとか、よっさんとかに OK もらったりとか、低燃費とかにも OK の許可もらったりとか、結構いろいろやったのよ。洋平くんとサノッチと、あと、誰だっけもう一人。誰か忘れたけど。誰だったっけあの時いたの。あれだ。あの、ナイフだ。切れたナイフか。結構なんかいろいろ頑張ってたのに、なんか放送裏でなんかすげえディスり始めて、俺のことなんだこいつとか思って、うん、なんか世話になった覚えはないけど世話した覚えはあるから、すげえムカついたんだよね。ダメだこいつと思って、うん、うん、あれはすげえ嫌だった、うん。台本っていうか、なんか、低燃費が、なんか、よっさん嫉妬させたいって言って、いたずらしよう、ドッキリしようって言って、いいよ、つって、乗っかるよって言って、放送外で。で、なんか、何、結構過激なことやって、神回作っていいのって言ったら、いいよって言ったから、OK、NG ないって聞いて、NG ないって言ったから、放送開始直後に俺がいきなりキスしたの。だから、低燃費も知らなかった。低燃費がちょっといたずらしようよよっさんにって言ったんだけど、なんか私まあそんな感じですね。じゃあ皆さんお疲れ様でした。うん、ありがとうございます。うん、ありがとうございました。また見に来てください。コミ登録たくさんしてくれてありがとうね。お疲れ。うん、お疲れ様です。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえでお前バッドボタン押してんだよもう